カット技術は上手くなってる昔よりも。だからハイトーンにしててもほとんど大部分の髪の毛は傷んでないけど、やっぱり1年2年3年経った毛先は傷んでる。つまり昔と違って毛髪のダメージが非常に根元から毛先まで不均一で難しいんですよ。なのに皆さん冷静に考えてみてください。メーカーは5種類のパーマ液をダメージに合わせ使い分けろとできます？この根元からダメージレベルが違う1本の髪の毛に5種類を使い分けることなんてもはや無理。俺たちの時代は良かった。その時代は根元から毛先までバージン毛か根元から毛先まで一定の白髪染めのダメージ、しかも白髪染めをしている人のほとんどはショートヘア。簡単なパーマ時代を取って俺たちの時代は良く、今の若者たちは下手だと、そんな安易の言葉、簡単な考え方だから5つのパーマ液を出しちゃうんですよ。売れるわけねえ。なぜ薬を一つにしたのか、これはですね、今後皆様のサロンさんで育つ若い子たちが、現状もうこれからのカラーの流行りは絶対廃れることはない、80年代のバージン毛だらけの女性たちに戻ることはない、ということはこれからも根元から毛先のダメージレベルの違うところにパーマをかけ続けるしかないっていう中で、5種類今まで通りのパーマ液を揃えていてもパーマ比率は伸びないし怖いだけだから、発想の転換が必要で、1種類にし最高の質を持つ1種類をこのトリートメントでうまく毛先つけるだけでコントロールしてあげて、シンプルにして恐怖心をなくし確実にかかるパーマができれば若い子たちはパーマを怖がらない。でもどうでしょうか。はいこんな感じなんですよ。もうこれで帰ってもいいくらいですよ。あのこれが全てなんです。